長崎で被爆をされて、現在は豊中市にお住まいの伊達明夫さんにお話を伺いします。それではよろしくお願いします。被爆を長崎でされたということですけれども、当時はおいくつだったんですか？12歳だったんですね、はい、ちょうど中学の1年生、長崎商業の1年生だった、はい、それまでの、その被爆までの生活状況を教えていただけますか？ちょうどね、私らの昭和20年っていうのはもうちょうど4月入学する、もうその頃はね、日本軍ももう敗退に次ぐ敗退で、もういよいよその本土決戦っていうのが唱えられて、ちょうどもう4月の末に沖縄に米軍が上陸して、そういうことでね、ちょうどもう私入った頃はそれだから、まあこれは勉強なんかもね、昭和20年の4月1日から1年間学校での授業っていうのは停止になった。だけどちょうどその頃私たち1年生だけはね、2ヶ月間ほどだけ、まあ先生から授業を受けられたんだけど、それもほとんどがまあ教練といって軍事教育です、はい、銃剣術の稽古、そういうのが多かった、ね、私たち1年生っていうのはね、陣地構築に行ってたの。陣地構築、陣地、敵軍が下から上がってくる、それを迎え撃つためにね、古式岩という山の中での、はい、まあ、陣地構築やって、その入学してからの割っていうのはほとんど、まあ、食事も当時はね、お米っていうのは軍隊の人はあれだけど、民間のあれは少ないね、割り当てがね。そしてそれのためにね、いわゆる大豆豆を圧縮した、まあ絞り取ったね、その圧縮した大豆豆っていうのは、これは軍の補助燃料として、その圧縮した大豆豆の豆かすに米を少し入れて炊いたものを食べたり、そして、まあ、当時、まあ、主食っていうのはさつまいもが、そのさつまいもの芋だけじゃなくて、茎から蔓まで炒めたりして食べてた当時ね。お味とか覚えてますか？味は、まあ、当時のね、はい、さつまいもっていうのはね、はい、大きい今みたいな甘い芋じゃないんです、うん、農林大南国かそういうね、大きくても味が甘くない、まあそれでお腹をね大きくしてたっていうのが現状はね、当時はね、はいはい、中学生の時だったんですよね。ご家庭で何かお手伝いとかされた思い出はありますか？いや、手伝いはあまりしてね、うん、してなかった。もう当時あれだから、中学1年生だからね、もう休みなしのちょうどね、私らは200名ほど入学したんですよ、長崎商業に。そして100名ずつに分かれてね、100名は学校の近くでの防空壕を掘り、はい、ちょうど学校とね、爆心地が 1.1 キロほどだった。で、その当時ちょうど私たち残りの100名はね、爆心地からちょうど 6.5 キロほどある古式岩っていう山があるんだ、はい、そこでの陣地構築やった。当時長崎にはね、中学校が7校、その7校のうちの1年生、そのうちの半数っていうのはみんなその古式岩に駆り出された。そして掘り下げをやった。
その時にちょうど穴掘り作業をしている時に原爆にあった。あ、作業中にですか。作業中、ちょうど穴掘り作業をしている時にね、ものすごい閃光がピカッピカッて、そしてドカーンときた。すぐその当時からもう小学校の頃からね訓練された、必ず目と耳をね塞いで伏せなさいという受けたんでね、目と耳を塞いでそのあんた掘ってる穴の中に飛び込んで、そしてしばらくして空を見上げるとね、空は薄暗くて、まあ土煙と地上から吹き上げられたゴミが空を待ってた。しばらく経ってね、伝令の方から実家がある、まあ、浦上方面がね全滅らしいと知らない。そこで私家にいるおふくろのことが心配になってね、そこでしばらく経って引率の江口先生から山を下っていいって言われたんで、私同級生のね黒岩君っていうの一緒にその山を下った、はい、そしてちょうど爆心地から 2.5 キロほどのところにあるその長崎駅前まで来た時にね、浦上方面からの避難者の列が続いて見ると、その肩から指先までねもう皮膚がボロ切れのように垂らす。またその衣服は破れて、胸は赤黒く焼けただれてる。帽子をねかぶっておられたのか、髪の毛を剃ったようになってる。またねガラスの破片で体手足に刺さってその血を流してる。そういう人たちがね次々と避難をしてきた。で私の家が見えるとこまで来ましたがね、朝出る時にあった2階建ての家も、うん、松の木も桜の木もない、見えない、うん、ない、見渡す限り焼け野原とかしてる。母は当時1階の洋室でねミシン掛けをしてた。で姉は当時ね活水女学校4年生だった。今で言うと高校1年生で、姉も朝早く三菱造船所へ働きに出かけてた。ところが大鳩っていうところまで行って船を待ってる時にね警戒警報が発令された。敵機が近づいてるぞというサイレンが鳴る。そこで姉は家の方に引っかえした。これはね学校の方からの指示で、これは男子でも女子でも一緒だけど、警戒警報が発令された場合は家へ帰りなさいという指示があった。それでそれによって姉は家に帰って、ちょうど昼前ですから昼の準備をしようかとしてる時に一瞬にして2階建ての家が倒壊した。そして姉も母もその家の下敷きになった。そこを運よく救助隊の人に助けられた。もしそこにね救助隊の人が駆けつけてなければね焼け死んでいただろうと思います。私も未だに不思議に思っているのは、爆心地から700メーターの距離のどこにその救助隊の人がいたんだろうかと思って、はい、今でも不思議に思っています。おふくろも姉も怪我してるのでね、大村の海軍病院へ行こうとした。ちょうど10日の朝だ。米軍機が低く飛来してきた。その時ね、私は初めて怖いと思った。まあこれだけのね、多くの人を殺しておきながらね、怪我してるおふくろと姉まで殺すのかというその憤りと、まあ自分も殺されるという怖さを感じた。そして諫早中学へ収容された。まあ仮の救護所ですからね、病院のようにベッドとかそういうのはありません。またお医者さんも少ない、薬も少ない。
その行動と教室、それで私たちはそのもう共同、もうその時行った時にはもう行動の束の上にね、負傷した火傷した人たちがみんな横たわって、当時近所の方々がまあ炊き出しをしてくださってね、そしておむすびとたくあんをいただいて、まずその3人美味しくいただいた。ところが一日一日経つごとにね、おふくろも姉もね、唇が腫れてきて物が食べられなくなってきた。まあ火傷した人の中にはね、首筋、そういう火傷のところにね、夏場ですからウジ虫が、まあ、痛いのかね、苦しいのか、その学校の足洗い場、水がまあ20センチほど、15センチほどしか入ってない、その中に入ってね、暴れ苦しんでいる。まあ毎日のようにその重傷を負った人が亡くなっていく、その中に8月15日を迎えて、天皇陛下の玉音放送で日本が戦争に負けたことを知らされた。そこで母に、日本は戦争に負けたよと言うと、母はそれはデマだと言って信じませんでした。そして母は16日の朝早く、頭の包帯には血が滲んでる、お医者さんにも診てもらえない、薬ももらえない、何にもしてもらえないまま、その板柱の上で死んだんで、横にいた姉に、母さん死んだよと言うと、あれも母の体をねさすってやったり、まあ揺すったりしてたの。姉も17日の夜、姉も薬も医者にも診てもらえ、何にもしてもらえないまま、その板割りの上で死んだの。当時16歳だった。まあ大畑から船に乗ってね、三菱造船の方へ働きに行ってたら助かったんでしょうけど、これも姉の運命だったんだろうと思います。そしてまあおふくろと姉のお骨の前で泣き崩れた。どうしていいかわからない、12歳の時で、はい、相談する人も誰もいない。姉二人は軍隊に行って、どこへ行くかわからない、戦争へ行ってるの。弟は当時熊本の叔父のとこへ行ったので、住所も何もわからない。そこの部屋でおふくろの姉の骨の前でずっと泣いてた。その大切なご家族、お母様やお姉様、うん、そしてご友人の皆様の命を奪った原爆に対して今はどのような気持ちですか？今でもね、私は心の中では母を返してと叫んでます。やはり未だに、もう私も88になりますけどね、やはり母を返してっていうまでにね、誰も言ってないけど心の中ではね叫んでる。やはりね、この戦争というものはやはりやってはいけない。おふくろを亡くして、やはり12歳の時ですからね、やはりもうこのこういうあれを自分が体験してるから、このことをね、もう子供たちにはあれしてはいけないっていうのをいつもあれ思ってますね。子供たちに伝えたいことはありますか？やはり子供たちにね、伝えたいっていうのはね、命を大切にすること、これはまあ両親からいただいた一つしかない命をね、大切にしてほしいと。そしてご両親、兄弟、友達をね大切にやれて、それとやはり仲良くすること、思いやりを持って仲良くすること、これを、それと想像力をね身につけてほしいという、これを3つをね、私は子どもたちに願いしたいと思うんだね。
まあ、学校でもそのように話してますけどね、やはりね、想像する力を身につけることによってね、まあ、これまでの原爆にしても、それロケットにしてもね、スマホにしても、みんな人の想像力から生まれてるんでね、だから身につけるようにということを、まあ、話してるね。